すぐに切っていったデカスティック桜持ってきたってよかったよ。桜の木で作ったデカスティックは解凍中。どうしたんゆいちゃん。どうしたのゆいちゃん。薪追加で購入してきました。もういいんじゃない？里芋、食べる？食べる。開けてみようか。なんか硬そう。もうちょっとかな。大丈夫？イカをスマホで撮るとね。音だってそんな音楽でするよ。めっちゃマヨかはん。塩？めちゃくちゃ食いにくかったね。ありがとうございます。どっか行ってるんですけど、今やろうとしたらなんかできそうね。ちょっと待って、マジでなくなった。今日はこれ。いただきます。でもなんか水が多かったかもしれない。歌瀬バーベキューソース、イエーイ。美味しいねこれね。美味しい。ですか。子供は電気の子。あったかいね。あったかいね。電気の子だそうです。あ、子供はヒーター電気の子。どうよ。子供はヒーター電気の子。ベーコンほうれん草をバター焼きにします。ちっちゃいマジで。ザ100円。ザ100円。これ何焼くんこれで。人気の何やったっけ鉄板でございます。これ何やったっけなんかね。甘いな。甘すぎるね。あ、なった。ほら。ハマっとるね。あなった10。あなったなった。多く10じゃねえんだよ。はみ出るん。
ウェイ。なんかキャンプで上やったっけ。鍋。これ鉄板ウェイやね。鉄板ウェイやね。ハブコツ。焼けましたね。いい音やん、ほら。よかったです。焚き火でちょっと炙って食べたいと思います。うん、炙って食べます。冷凍それ。冷凍で売ってんの。今度買ってみよう。うん。これ銀だこのクロワッサンたい焼き。何？ゆうちゃん上手になったね。うん。月が上がってきた。うん。まあ、ほんと。エメラレルドだね。綺麗ね。今から寝ます。ベンチレーション2箇所開けます。それではおやすみなさい。寒くない？いっぱいあるね。ドラフっぽくねえよ。はい、じゃあ今からおやつ作ります。ちょっと何作るの？わたあめ。わたあめを作っていく。ドドン。じゃあラーメン作ります。スイッチ入れて、ザラメを持ってきたザラメ入れます。誰がくれたの？サンタさん。で、じゃあ、行きまーす。お、出てきた、出てきた。頑張って。頑張って回して。いい匂いがしてる。なんか、お祭りの匂いだ。こんな感じ。お、上手上手。美味しそう。どうぞ。感想お願いします。甘くて美味しい。よかったね。あ、みんな順番こにします。